これでカラメル作るわ。あ、それいいな。そうしよう。こんなもんやな。まず、いいね。いいよ。で、温まったらこっちに入れる。あ、なるほどね。どこ置いたっけ、どこ置いたの。え、いや、あれ、うん、くれたやつあるよ。びっくりしたんやけど、エプロン欲しいなって。いや、今度からつけるわ。閉めるよ。うん、めちゃくちゃ暑いな。お、おお、綺麗。これ冷やす？そう、冷やそう。冷やそうか。ストロー取れてから。うん、オープン。おお。硬そう。硬そう。見て。こう、あ、めっちゃ美味しそう。めちゃめちゃ美味しそう。プリンや。ちょっと触っていい？なんで？できるかな？え？こうこう、ちょっとやろうか。あ、そういく。おー、それ。わー、おー、美味しそう。めっちゃいい感じ。綺麗。いただきます。いただきます。めっちゃ美味しそうやん。あ、うん、プリン美味しい。美味しいな。ちょうどいい甘さやな、意外と。なあ、もっと甘いかと思った。え、これ残すよってこと？これ何、これ食べるよ。いや、本当は2日に分けようと思って。2日3日、あと一すくい食べようかな。な、はい、直で。え、お客様に出すよ。ください。2人だけやろ。だったらいいかな。まあ確かにそのお客さんに出すような皿ではあるけど。これめっちゃ可愛くない？めっちゃ可愛い。これももらったね。ないもんばっかりない。もうこれももらえますし、これだけやな今日。今分かったな、うん。食べちゃう？何？全部。え、そこまで言ってない俺。え、それなんで、それ何で切ってんの？どういうこと？何が？どう、それ切ってどうすんの？どういうこと？何？なんでそんな言われると思わなかった？いや、半分しようと思って。あ、そういうことな。そうやね、そらそらそうやで。全部いかんよ。じゃあ俺こっち、もうこっち。なくなるやん。どうぞ。いや、なみなみ多いな。福井やとなみなみのことをツルツルいっぱいって言うんやけどさ。不思議すぎんそれ。ずっと思ってた。何が、え、ツルツルいっぱいやで。ツルツルって何？みんなツルツルいっぱいやからね。いろんな全員が、全員がツルツルいっぱい。だばあちゃんなんかもツルツルいっぱいでいいかって。あ、ツルツルいっぱいでいいよって。みんなこの田舎を離れるとさ、方言を離れるやろ。うん、徐々にな、薄まっていくわ。使ったら使ったで、あ、使ったって思われるでしょ。まあ、だからなみなみっていうことも言えん。ツルツルいっぱいって言わん代わりになみなみっていう言葉も言わん。全然満足できてない。もうグッと
膝小僧を握りしめてその時言いたいのに本当は、を言うて変なこと言ったみたいな風にもなるのも嫌やから、でもなみなみっていうのもあのなんか嫌やから、だからずっと膝小僧を握りしめて膝小僧を握りしめるって言うかなあれも福井だけ立ってる時どうぞ立ってる時一個しょがまとんないのか拳しちゃうやっぱ帰ると全然ちゃうもんな、うん、濃いなって思う。確かにお母さんとかもおいでやすとか言うもんなあれは聞いたことない。美味しかったです、うん、ごちそうさまでした。ごちそうさまです。あれ、なんでそこなくなった食べた減るわあれさっきまでここいっぱいあったのにな食べたからな。でもこんだけしかない、うん、そうやね、食べたら変だ。おかしいなそんなわけない、うそや、食べたら減るわけないよ食べてみーやって言わんよ言うわけないそえ、なん食べたら減るわけないの減っていやほな食べてみーやってならへんねん